はい、どうも、天翔です。いつもの牛に来ました。キャンプ場側はね、こんな感じで、まだ早いですけど、咲いてることは咲いてるね。遠い目、こっち側は、反対岸側はね、まだつぼみっすね。今から咲く感じですね。まだちょっと早かったですね。ちょっと週末詰まってるんで、ここしか来れないからしゃあないですね。はい。そんな感じで、やっていきたいと思います。今日は新幕です。こういうふうにね、フライとインナーと、これはフットプリントっていう風になったセットなんですけど、こういう風に全部別梱包になってる。なのでパッキングするにはかなりいいんじゃないかなと思いますね。かなり小さいです。全部で 1.6 キロ。ネイチャーハイクアウトドアの、ワンポールテントですね。これをちょっと立てたいと思います。そうですね。フットプリントの四隅に、こういうフックと、ちょっとした長さのロープがついてて、これペグダウンすれば、風に飛ばされないでフットプリントを初めに設営できると。で、これ用のペグは多分ないのかな。別に、持ってきてた、このチビペグで止めようかなと思いますけども。はい、そんな感じですね。フライシートの中にペグと、針綱が入ってましたね。チビペグにちょっと毛が入ったような感じが四隅だけペグダウンしたんで、ポールを入れていきます。でポールはね、別売りっていうか、今回はこいつですね、1350って言っちゃうけど 1.35 メーターなので、これちょうどいい長さに伸びるので、それでこれを立てたいと思います。いやー、やっちゃったね。1350って書いてたと思ったんですけど、全然足りなかったポールないから、木が生えてるとこと木と木の間にロープを張って上から吊るすしかなくなりましたね。つうことはやっぱりね、高さ135ってちゃんと書いてあるんだけどな。あのポール135なんですけどね、全然足りねえってどういうことさすが中華製って。はい、とりあえず無理くり上から吊るして、無理くり突っ立ったっていうか張ったったっていうかね、はい、こういう感じですね。で大きさとしては2.1 メーター角 2.1 メーターかける 2.1 メーターなので、パンダより一回りちょっと小さいんですよ。パンダが 2.3 メーターかける 2.3 メーターでしょ。普通のパンダよりちょっと小ぶりなんですよ。はい。ちょっとこんな感じで、あとインナーを今からつけたいと思います。インナー取り付け終わりました。このインナーもね、結局全部ペグに引っ掛ける感じになるんだね。これの面白いところは、この見てと分かる通り、ハーフインナーではなくて、こうだからなんぼ6分の4インナーっていうかね、片方が前に出てるんですよ。なので正面に寝て、ここには物を置いて、こっち側に物を置いて、で物を取り出すようにここにファスナーもついてるっていう、これはちょっと気に入って、このテントを選んだんですけども、なので前室がこういう形になるんですよ。面白いでしょ。はい。初めて貼ったんであれですけど、こんなもんなんでしょうね。後ろ側だけね、アリゾナで補強しました。斜めのところに立ってるから余計にちょっと形悪くなっちゃってね。この
左手前が石でペグダウンがねできるところちょっと近いんだよね。もうちょっと後ろにビッと張りたいんだけど、まあしょうがないね。今日ごっついペグ持ってきてないからね。はい、じゃあばらまいて楽しみたいと思いますね。青空ね。今日のもう一個の目的は、今日新月なんですよ。なので、このまま青空、雲が出ないでくれればいい星が撮れるんじゃないかということで、今日無理くり来てるんですね。はい。まあこれで桜も一緒に撮れたら最高だったんだけど、まあ贅沢言えないよね。とりあえず散らかしたんで、今日の我が家ですね。まあこんな感じですね。逆光ですけど、正面からだとこんな感じが斜めってますけど、はい、まだ今現在って言っても分かんないんだけどさ今何時。改めて、4月16日月曜日17時14分、まあ、設営完了ということです。はい。届くかよこんな感じしかないんだよね。しょうがない。特にこだわってるわけじゃないんだけどねとりあえずね、はい、お疲れっした。違いは分かんないんだよ俺キリマンジャロとブルーマウンテンはうまいと思うよ。たまにしか飲まないけど、そう思うんです。夕日ですね。日が落ちてきました。あっちの桜は明日午前中も晴れる予報なんで、明日の午前中にでも